バレた、ちょっと教えてるのねみたいになっちゃったけど、ないので基本失敗して出し出しなんですよ。おだそうなんだ。だってなんかね、パターンもあるあれだ、うん、逃げ先生頑張る、頑張りましょう。実践時間は2時間、ビッグボーナスまたは ART 現祭り突入で1元、現ぞろいの儀突入で3元、そして ART 中の3桁上乗せも3元、さらに通常時の全回転フリーズは20元ゲット。前半戦はベイビーロック2人がリード、後半戦まずは ART 中の工藤の台が、足追いゾーンに行くと、はい、最低10ゲームで最大50ゲームまでで、この間にリプレイ以外ですねの役を引くと、はい、ゲーム数をどんどんと上乗せしてくれると、はい、いうことなので、なるほど、ここは気合を入れてレバーを叩いてください。はい、はい、で今初め必ず5から減っていくんですけれども、うん、最低10ゲームは続いてくれます。なるほど、はい、これ何も引かなかった場合はどうなるんですか？何も引かなかった場合は何も上乗せしてくれないですね。ゼロで、もう上乗せ。おお。10ゲーム。いいね。地味だとか思ってるでしょ。いや思ってないよ。ここでレア役とかを引くと大きいゲーム。でさらにボーナスなんか引いた時にはかなり大きいゲーム数期待できるので。お、何か作る？なんか引いてるかもしれないですね。お、レア役。おって言ってよ。お、引いた。で一応ですね、この祭り玉あるんですけれども。色がさっきから一緒ですよね。銀金ってなっていて、今言った順に大きいゲーム数を得られやすくなってます。これ見るからにちょっとちっちゃそうだね。どうですかね、またクスクス聞こえる感じかな。もう30、でもこう細かくでも乗っけていけばね。いや十分ですよ、うん、十分。でここで10ゲーム終わったので、この後あ終了しちゃいましたね。でここから続いた場合っていうのは、うん、10ゲームで今度5ゲーム区切りで終わる可能性があります。はい、10ゲームでも残り100ゲームじゃないですか。確かに。で今やったワッショイ、うん、でさらには、ゲンゾロイで、これら2つを合成するとですね、上乗せ突破ゾーンの約200分の1でいってくれるんですよ。はい、だから相当いけそうじゃないですか。じゃあ200ゲームぐらいあれば。そうなんですよ。ちょ頑張るかな。はい、頑張りましょうよ。頑張りましょうよ。そして工藤の台にチャンスが。おあれ、これ白だけどね、狙いやがれってきたよ。これはいいですよ。この演出の時のみ現ぞろいの技能、はい、突入する可能性があるので、ドキドキしながら揃えていいですか。揃えてください。まあそう簡単にはってことなんじゃないか。そうだよね。まあでも700分の1ぐらいなので、770分の1ぐらいなので、うん、全くもう引けないっていうわけじゃないんで。じゃないですね。いけますよ。そしてここでトニーにもようやくチャンスが。あでゃー復活がないか。なるほど、はい、通常時のチャンス目から出し出しチャンスへ。あそうですね、大人。そうね、とハテナなので、これはレア役。おレア役でも当然 ART の抽選は行ってくれるので、うん、レア役の方がいいんだ。あーすごい、これですよ先生。さ1元です。1元先生、ようやく1元。そしてトニーにさらなるチャンスが。はい、あれ来ました。来ましたね先生。それはこれで弦が揃えば弦揃いの儀なんですけれども、そう簡
簡単に揃わないでしょ。ここまで行くので、うん、その次ですね。おー、おー、何？ありがとうございます。先生、はい、今日一、今日一出ましたね。今日一、もうこれ以上ないかもしれない、ね、これ以上ないかもしれない。あー、でもこれだ。でもですね、ここで喜んでちゃダメなんですよ。ダメ、はい、ここではまだ序章に過ぎない。すごい喜びたい気持ちは分かりますよ、うん、喜びたい。でもここからなんですよ実は。なるほど、ね、勝負どころはここからなので。なるほど、はい、これ揃えてなんぼですよね。そうなんですよ。もうこの時点で30か50ゲーム上乗せ確定なので、あとはいかにゲームを揃えてどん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 。30か50なんだ、ね、先生気合い入れてレバーをして、はい、うん、2分の1ですからね。余裕ですよね。2分の1はね、いけますよ。いけますよね、うん、いけるいける。いいですか、うん、2回あるうちの2分の1でしょ。だどっちか揃うってことだね。いいですか、ちょっと集中したいんですよ。僕も僕も集中したいんですよ。集中したい。いいですか。いやいのうるさいね。じゃあ行きますね。見ますよ見ますよ、はい、おお。先生割とさらっといく派ですか。いやさらっといっちゃいますね。で今こうゲーンゾロイしてるじゃないですか、うん、で例えば次のレバーでゲーンゾロイが発生するという、うん、まあ、ゲーンゾロイのフラグを引いたとするじゃないですか、はい、その時の一部でフリーズ演出が、はい、そうなんですね、発生して、まあ、その時は最大180ゲームまでの上乗せが見込めるということで、だからこのゲーンゾロイした後の次のレバーっていうのもかなり重要なポイントです、うん、おし、きたー、きたきたきた、きた先生、何やってんの今ね、胃が痛くなっちゃったよ。これで今リールが回って弦が出るたびに10ゲーム、20ゲーム、あ、そういうこと。で、これ30ゲームで3個揃うとさらに30なんですよ、うん、ボーナスポイントとして、じゃあ60ってこと。今ので60で、これを3回繰り返すので最大180。なるほどね、はい、20だ。20、これ回り方は全部一緒ですか。そうですかね、はい、回り方は一緒。で、今60なんですけれども、はい、ボーナスポイント30とかも多分入るんで、で今叩いたやつは必ず揃うフラグを引いているので、うん、さらにここでまたゲームを、あ、そうなんだ、はい、揃えて30か30ゲーム以上と。いやこれですよ、やばい先生、お腹撫でちゃった。先生よくやったな、満足の表れだよ。全然もう俺の仕事しちゃったみたいな。いやいや、満足しました。まあまあまだあと1回、まだ1回あります。終わっちゃいましたね。いくつ？150。初めて3桁を見たね今日ね。あ、本当だ。いやいやいや、いります。ここでトニーが2人を一気に逆転。まだまだ、ね、早めに箱移しとこうみたいな。エミちゃん慣れて怖いね。そうね。いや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 、やっぱこれですよ。さっきからね、お、これはチェリーが弱なんだよ。強いレア役が引けない間、はい、しかしこのジャクチェリーからもう一個行けば行きたいね。来た、いいんじゃないですか。ジャクチェですよ。ジャクチェ極み行ってるんで、もうお願い、もうそろそろここ、でかいでかい、でかい、でかいぞ、いうことはお願い、来た、出し出しチャンス。でもね、こっからだね、こっからですね、こっからこっから。でも出し出しチャンスも久しぶり、久しぶりですね、だいぶ久しぶり。ここから ART につなげられるか。お、レイク、レイク、いいよいいよいいよ、いいんじゃないですか、これ行くんじゃないですか。頼む、お、チャンス行かない。お、再び行けるでしょう。さすがにここは、お、来たでしょう。いや、これは来ましたよ。イエーイ、やったー。間自力 ART 突入で1元ゲット。待ってた、お待たせしました。ほら、あ、ワッショイ、なになにワッショイ、ハズレ。じゃあそしたらワッショイですね。いいねいいね、そして早速ワッショイゾーンに突入。なんかね、周りが暖かいよ。暖かいですね。暖かい。かわいそうだと思ってたのかな、みんな。そうだと思う。それがね、拍手に比例してる。そうね、比例したね。はい、
っしゃい。これもレア役の可能性が、はい、わスイカ、わあっしゃい、スイカは行くんじゃないですか。うわあ30、まあまあまあ、でもね、十分ですよ、十分ですね、うん、お赤文字、続くよね、もちろん。あ、おきた、お黄色、逆転、この復活パターンみたいなの初めて見ました、ね、復活パターン、綺麗に真っ二つ成功。ボーナスかな、おーボーナスじゃなかった、レア役なんか豆でポケットがなんか引きました、レア役、レア役いっぱい引きすぎたよ、そうね、ですよね、そうね、そうね、不動通常時のレア役から ART へ、ジャックチェリーかな、はい、よし言ってるよ、私も一緒に行くって、そしてさらに、おーワッショイゾーン、ワッショイ来た、ワッショイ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 、不動ワッショイゾーンに突入、ちょっとトニー先生、そうですね、ちょっと追い抜けるな、僕残り33ゲームになっちゃいましたからね、あ先生それそのまま終わっちゃうパターンなんじゃないの、赤だ、しかも赤い、これはしかもワッショイゾーンで、ワッショイゾーンで、おーすごーい、これワッショイで引いたらどうなるんですか、なんかあるんですか、これワッショイで引いたらやっぱすごいんじゃないですか、すごいんじゃないですかぐらいしか言えないぐらい、超ワッショイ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 、これ揃っていただかないと、おこれはこれはレア役じゃないですか、おチャンスってことはチャンス目、チャンス目でもない、外れか、いやでも今の外れでも、うん、この後のワッショイの抽選を行ってくれているので、うん、はい、おやる、いいですね、いいよいいよ、もしや、そのもしやかな、これはスイカさんかな、まあ、でもスイカだったら多分上乗せしてくれているので今のは外れだと思いますね、外れだ、はい、素晴らしい、工藤さんフリーズ行こう、工藤いけるんじゃないかな、お、これないか、いけないかな、いいですね、わあ、まあ、でもあと1回あるんで、お、これはレア役、おーあれ、上乗せ、うわ上乗せですね、へい、うん、デイ頼む、ここでおー強い強い強い、でまた2回に戻るんで2回チャンスがある、ちょっとこれ楽しいぞ、あれちょっと興奮しすぎて上に押しすぎですからね興奮しすぎですよ、早く気持ちがね、チャンス目なんで今赤いね、チャンス目引いたんでこの後にワッショイに行ってくれますね、あもう絶対ワッショイ、ワッショイ行ってくれます、あー、赤なのに、おーすごい、やばい、これはやばいぞ、止まりまへんな、止まりませんね、大丈夫大丈夫、うまいですね、何ですか、ここでのレア役がうますぎますよ、うんうん、頼む、あー、終わっちゃった、でも結構乗ってんじゃない、ズボーン、工藤ここで剛腕を発揮、ゲンズ柄を6回、さらにレア役も絡め220ゲームを上乗せ、あーそうだ、まいちゃんこれ抜いた抜いた抜いた、もうバトルやめよう、やめよう、もうバトルやめよう、やめよう、ここで終わろう、しかもチャンス名とか外れを引いているので、そうですね、ここからワッショイにまた行くと思うんですけど、ワッショイ中だったんで、ワッショイ終わんないんですね、どこまであるか楽しみですけどね、うん、ワッショイが、さてそうじゃん、ワッショイ中じゃん、
ワッショイ中に引いてもワッショイが残ってるってこと。うん、でレア役でワッショイ上乗せしたらさ、うん、終わんないですよね。ですね。ワッショイ、おー、来た、30ゲーム以上。おー、なんか気づいたらもう350ゲームあるんですよ ね。そして同じくワッショイゾーン中の間は先生、それと引き換えに終わるってやつじゃないですか。そうなんですよ、終わりそうなんですよ。英語なので、英語だ、はい、お大きいゲーム数に100、150、うん、これ揃っちゃったらなんと、ここで間にも現揃いの儀突入の大チャンス到来。やばい、私もこれ体験しちゃいますんで、いけいけ、行かせていただきます、はい、赤文字、あれ、もう一回あるかね、もう一回あるかね、あ、レア役、レア役、うん、これも早く押しちゃった、私早く押してますね。外れかな、あります大丈夫大丈夫、これちょっと工藤さん あのさっきの見た後で間のちょっと引きの様すんごい出ちゃいましたけど、差だね、差出ました、ね、差出たね、差出たね、明らか出ましたね、これは。こんな時もあります、あります、あります、こんな時もある、多分ね、珍しいパターンなんじゃないかなと思うけども、うん、でもいいの体験できたから、うん、ベイビーロック乗ってきた、乗ってきましたね、乗ってきた、なんか今までの鬱憤を晴らすかのような、そうね、一時期すごいおとなしくしてたから、あ、うん、中段チェリー来た、どい、ここの時の中段チェリーはすごいんじゃないですか、あ、本当だ。おお、あ、先に大当たりが来た、ワッショイ中の大当たり、ボーナスは、はい、レギュラーボーナスであれば、うん、毎ゲーム、うん、ゲーム数を上乗せしてくれるんですよ。でもここ揃ってるよ、これビッグの可能性はない、ビッグかもしれない、まあ、かもしれないね、ビッグであった場合は、うん、ワッショイゾーン中のビッグなら大チャンスとなるが、なるほど、はい、欲しいね、1元、おお、ビッグだ、ビッグ1元、1元、ありがとうございます。どうも激アツなんで、ワンちゃんも激アツ出てますからね、見るだけ見ていいですか、行きますよ、お願いします、じゃあカンナビッグで行きます、はい、ね、キュインキュインなるんですよ、今2回目、2回、チャンス目2回、はい、かなり乗りやすくなってるので、うん、5回引いたら結構乗ってる可能性ありますね。結局このカンナビッグで間はチャンス目を6回ゲット、さあ何ゲーム乗るか楽しみ、これはこのまま待ってればいいのかな、このまま待ってれば大丈夫です、はい、よかった、カンナちゃん泣かせることはないよね、これで上がってくんだよ、上がってくんですね、おお、結構結構行きますね。行きますね。行く行く行く。おお。あ、三百円だ。ババババババ。すごいな。え？あ、これ止まる？え？おお。そんな乗るんだ。すごい。220。先生。チャンス目6回。6回。で220。すごい。はい、集計が出ました。はい。ではまずはえみこちゃん。私から。はい。はい。11元。はい。11元。おお。どうなんだ。分かんないか。ちょっと見えないから。分かんない分かんない。まあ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 、とりあえず11元。はい。続いてまいちゃん。はい。18元。おお。すごかったもん。そうね。はい。そして僕が。僕は？7元と。いうことで、え、喜ぶとこだよ、勝ったんだもん、そうですね、そうですね、おー、ということで、そうなんですよ、僕が負けてしまったので、2人に負けてしまったので、はい、もうこの時点で3ポイントですね、得ということで、また一歩セカンドシングルへと近づいたわけですけれども、はい、まだ採点がありまして、恒例となりました、はい、僕の個人的なですね、
ポイント。いいに決まってるよね。そうだね。こちらを。仲いいもんね。はい。じゃじゃん。ん？いやいやいや。偏りがね、半端ないね。なんかさ、うちら言ったらじゃん、前回これすっごい少なかったじゃん。うん、で結構若干ショックを受けて、そう今回もこれ少なかったら完全にトニーさんに嫌われたねって言ってたんだよね。うん、だから。あー、そういうことか、もうあからさまよ。そう、いや、僕好きですよ。いやこれ嘘くさいよ。好きです、本当に好きです。このどこに好きが出てんのよ。あの、ここ最近の中で一番仕事の中楽しいですからね。すごい楽しみにしてきたんで、はい、どうしてこの現場なんですか。見てくださいよ、はい、気の強さ、もうオンリーですよ、うん、もうカリスマ性もね、センスもね、会社もね、ということ出ましたね、ねーねー尽くし。引きだけある、引きだけあるっていう風になってるんですけれどもですね、はい、実はですね、こう一見見ると、うん、そういう風に映ってしまう部分あるんですけれども、実はこの引きの強さがですね、本日すごすぎたと、うん、いうことで、2人ともすごかったじゃないですか。まあね、はい、でそのですね、引きの強さがあまりにもすごすぎて、ポイントで大体僕が考えてると5000ポイントぐらいやっぱあるんですよ。でもこれやめましょう。いや、でですね、5000ポイントあるんで、その他の可愛さが1000ポイントあるんですけれども、うん、それをグッと押さえつけたらこういうような縮図な形になりました。そうなんですよ、グッと無理やりこの輪の中に入れるとするとこういうような形になってしまったんです。じゃあ今回引きが良すぎたってことね。そうです、そうです。他がちょっと際立たなくなっちゃったってことですね。そうなんですよ。これを際立たせるためにこれをちっちゃくしたんです。そうなんです、泣く泣くですね。本当かよ。本当です、本当です、本当です。じゃあ今回の獲得平均ポイントは2ポイント、はい、そうです。っていうことはうちらが勝った3ポイントプラス2ポイントで今回は5ポイント、はい、で今までの合計が全部で23なので、今日も合わせてね、はい、この今回のも合わせて23ということで、うん、だいぶセカンドシングルに近づいたんですよ。言うけどもね、はい、あのいつまで続くのかっていう問いかけに対して手洗いとかね、誰も大丈夫ないからね。そう、でも大丈夫なんですよね。はい、大丈夫、こういう感じになりましたけど、あれ違うか、そうですね、こうだったかもしれない。そうですね、なんか後々どうとでもいけるような動きでしたね。なんかどうにでもいけそうな、はい、そうです、ね、まあでも大丈夫っていうことなので、うん、とりあえず私たちはたくさんポイントを貯めることに集中しましょう。うん、はい、まあともかくですね、はいはい、まあ、今回はですね、このポイントということで終わってしまいますけれども、うん、また次回はですね、はい、どんな先生が来るか。でもどうせね、だって次回もらって何回も聞いて言う、私。そうね、そう、次回は誰が来るんでしょうっつって、でその落ちた僕でしたみたいなね。いやいやいや、何回も、いやいや、前回満点の引いたじゃないですか。こっちの方で、こっちの方で、もう満点にしちゃうね。こっちこっち。優しかったね。チェンジする？チェンジしよう。そうだね。うん。じゃあトニーさん、いい人紹介してください。なんか違う点になってるけど大丈夫かな？違う、いい点数くれる。いい点数くれるね。はい。僕も満点にしたいですよ。しましょうよ。満点にしたいです。また次回お願いしますよ。そうですね。来たら。ぜひですね。はい。はい、やりたいと思いますので、はい、はい。また次回もですね、はい、お楽しみにしていただきたいと思います。はい、それではさよなら、バイバイ。バイバイ。